サンディスクの SD カードを買いました。こんにちは、しんちです。今回はサンディスクのね SD カードを購入したので、ベンチマークなんかもねちょっとやっていきたいなと思ってます。まあサンディスクの SD カードを買ったのは、まあ BMPCC のために買いました。BMPCC にね、今この録画してる GH4 の、プレゼントキャンペーンでもらった、パナソニックのね SD カードを入れて使ってみたんですけど、どうもねやっぱ駒落ちするということでね、僕が持っている手持ちの SD カードでは BMPCC で撮影ができないっていうことがね分かってしまったので、まあ、急遽サンディスクのね SD カードを買ってみました。まあ、今回の動画はね、ちょっとベンチマークで、まあ、SD カードなんでね、開封レビューっていうようなものでもないと思うので、とりあえず、商品を早速パパッとね、開けて、ベンチマークの結果なんかをね、こう出していきたいと思います。はい、ということでね、これがね、サンディスクの SD カード、Amazon から買ったらね、こんなでっかい箱でね、来たんですけどね、これやりすぎだろうと思いますけど、ちょっと開けていきます。はい、入ってました。はい、はい、ということでね、これがサンディスクの、SD カードですね。こんなちっちゃいものなのに大層な箱に入ってきました。前トラウデンドの買った時もこんな感じでね入っていたんですけど、もうこれをこう封筒に入れて送ればいいじゃんって思うんですけどね。まあね、お客様の品物は大切に送ります。まあまあね、SD カードとかはね、もう皆さん普通に買っていると思うので、あれですけど、僕ね、初めてそう、SD カードで、SD カードというよりはメディアで、初めてね、サンディスクを買いました。なので、他とね、変わらないパッケージ具合っていうのがね、まあ値段の割には普通だなっていう気がします。もうちょっと開いちゃってますけど、これがサンディスクの SD カードです。はい。レスキュープログラムとかいうやつと、あとはとりあえず説明書、まあ保証がね無期限保証っていう、まあトランセンドも無期限保証ですけど、ということでね、早速ね、ベンチマークをやっていきたいと思います。はい、今出しているベンチマーク結果が、今回購入したサンディスクのエクストリームプロ SDXCUHS1 カードですね、の 64GB です。こう見るとね、まあ今まで使っていた SD カードに比べるとくっそ早いなっていう感じがします。で、次にねこう並べて、僕の手持ちの SD カード、真ん中がパナソニックの SD カードですね。これは GH4 のプレゼントキャンペーンでもらった 4K がね撮れるっていう SD カードです。で、一番右が、トランセンドのね、まあ結構前に買った 32GB のこれは SDHC の SD カードです。まあこうやってね3つ並べてみると、まあ圧倒的にサンディスクとパナソニックの SD カードが早いと。で、まあトランセンドのはね、まあ問題外としても、問題外というかね、普通にこう写真撮るだけなら、まあ僕としては問題なく使えるなっていうのと、まあ GH4 のね 4K じゃなくて、フル HD ならね全然使えるんで、今もね全然使ってるんですけど、まあサンディスクとねパナソニックを比べてみると、まあリードはね同じような速さなんですけど、やっぱライトがすごく差がありますね。倍近いぐらい、差が出てます。で、他のところを見てもまあまあ同じような感じですね。まあ今回買ったサンディスクの SD カードというのは、まあこうやってね比較してみるとライトが圧倒的に速いと。まあ、今回買った目的というのが BMPCC でロー撮影を、まあ、ちゃんとね駒落ちせずに撮るっていう目的なので、まあ、これぐらいのね速度が出ていれば、まあ、ローでも全然撮れるんじゃないかなと思います。ということで、今回はねこのサンディスクのエクストリームプロのね 64GB のね SD カードを買ってみたんですけど、まあ早いですね。で、毎回ねメディアをこう買おうかなってと思った時にね思うことがあるんですよ。ちょっとねこれベンチマークの話とはね全然ずれてくるんですけど、これはねなんか話しておきたかった、いつか
ということでね、こう今いいチャンスだなと思ったんで話してみます。ベンチマークはもう終わったんで、興味ない人は飛ばしてもらっても大丈夫です。で、何が話したいかっていうと、僕はデジタルカメラをね、こう使い始めて、あんまりこう、なんていうんですかね、こういう高いやっぱメディアって値段が高いから、高いメディアは高い、まあ高いんですけど、何が違うんだろうっていうね、気がしてるんですよ。例えば、まあ今回はね、これ SD カードですけど、ハードディスクなんか特に思うんですよ。まあ割とね、周りに音楽関係の人が多くて、まあレコーディングエンジニアの人とかいたりとか、まあそうじゃなくてもなんかレーベルとかね、事務所みたいな人とかが、こう、ハードディスクはラシーだって言うんですよ。で、ラシーの中身って別にラシーが作ってるわけじゃないですよね、あれは。中開けると結構普通に日立とか、あとは僕がね、最近のちょっと前に買った、ウエスタンデジタルとか、そういうのが入ってるわけですよ。なので、個人的にはですよ、分かってないじゃんって思われちゃうかもしれないんですけど、個人的には、ラシーを買う意味って何だろうっていうね、疑問がすごい出るわけですよ。で、それをこうちょっと考えたときに、おそらくラシーの中に入っている、まあ、ウエスタンデジタルとかシーゲートとか、まあ、いろいろメーカーありますけど、厳選されたものが入ってるんじゃないかなっていう気がするんですよね。なので、その、ウエスタンデジタルとか、まあ、各メーカーのね、そのハードディスクの多分いいものが入ってるんですよね。もうクラス的にはランク的には値段が高いいいやつが入ってるのが前提なんだけど、さらになんか厳選されたもの、まあそもそもハードディスクってそんな厳選されたものとかあんのかとか思うんですけど、まあおそらく多分サーバーとかに使えるような高信頼性高耐久性みたいなものが多分らしいの中には入ってるんじゃないかなと思ってるんですよ。でここでね、その SD カードの話に戻すと、このなんていうんですか、これ今ね、トランセンドなんですけど、この中身ってなんだろうっていうすごい疑問がね湧くんですよ。これで、ね、なんだろうな、こうやってねベンチマーク取ると圧倒的に速いっていうのは、まあやっぱりエクストリームプロも、このねサンディスクもエクストリームプロとエクストリームっていうのがあって、やっぱ速度が違うんですよね。でそこでそのなんていうんですか、製造工程って何っていう、ちょっとね言いたいことがね分かってくれるかな分かってくれるかな、これ思うんですよ僕。でね、ネット上とかでこう買う前にやっぱり少しでもまあ安い方がいいので、サンディスクは最近これ買ったのがね1万2000ぐらいだったんですけど、最近安くなってきたなと思うんですよ、やっとサンディスクも。でネット上とかでね、いろいろ評価を見ていると、トランセンドのところにはこうちらほら見られるのがデータ消えましたとか、そういうのが見られるんですよ。でサンディスクの方を見るとやっぱサンディスク早いっすみたいな、僕はもうサンディスクしか使えませんみたいなものが結構書いてある。で僕はね、僕だけの話ですよこれは、トランセンド大好きってわけじゃないんですけど、今までねこう使ってきたこれね、トランセンドのこれはコンパクトフラッシュなんですけど、トランセンドばっかなんですよ僕。で今までね、こうやってずっとトランセンドを使ってきて、データがぶっ壊れたとかそういうの一切ね経験したことがないんですよ。なのでなんか高信頼性っていうのも別にやっぱ使っていてそういうのを体験したことがない人からするとそんな変わんないんじゃないのっていう。でそこでね考えたんですよ。やっぱり映像のプロとして食っている人、職業としてね、映像クリエイターとか、撮影のねカメラマンとかっていう人っていうのはおそらく全員って言っていいほどサンディスクを使ってると思います。でトランセンド、まあサンディスクじゃないにしろ、トランセンドは確実に使ってないと思います。でなぜかっていうのを考えた時に、やっぱり
なんていうんですか、やっぱこの信頼性っていうねイメージの部分ではやっぱサンディスクが上なので、例えばデータが消えてしまった時にサンディスクを使っていて消えてしまったものとトランセンドを使っていて消えてしまった時、この時のその気持ちの違いが出てくるじゃないかなと。例えばトランセンドを使っていてデータが消えちゃった時、大切な仕事をして、例えばそのね仕事場に戻って作業をするぞっていう時にデータが消えていた、トランセンドを使ってなければよかったっていう風になると思うんです。でサンディスクの時はおそらくまあサンディスクを使ってなければよかったとは思わないと思うんですよ。そのなんていうか業界標準というかそういうようなものだから、もうなんか逆に諦めがつくというか、まあサンディスクを使っていて消えてしまったならしょうがないなみたいな、じゃあちょっとクライアントに会う前に行ってもう一回みたいな、まあ、それもありえないですけどね、プロとしては。まあバックアップとかもねいろいろ取ってるでしょうし、まあそもそも SD カードで取ってないんじゃないかっていうのもあるんですけど、まあそういうのもねあるんで、サンディスクっていうのはまあ高信頼性としてまあね使われてるんじゃないかなと思うんです。あとはね、どっかの動画でまたこれもね話したかもしれないんですけど、デジタルカメラもやっぱり外見って大事だと思うんですよ。どんなにねやっぱ同じ絵が撮れる、同じような感じで撮れると言っても、やっぱ僕が今使ってるねこの GH4 でじゃあ撮影しますっていうのと、やっぱ一眼レフのねあのでっかいキャノンとかニコンの、まあキャノンで言えば 1DX とかねこう構えていますっていうのを撮れば、やっぱりね違うんですよね、全然違う。例えばまあ同じね一眼レフの中でも、ニコンと、キャノンで、70mm200mm とかだとキャノンって白いじゃないですか、あの L レンズだと。でニコンは黒いじゃないですか。でそれもねやっぱキャノンのね白レンズ使ってるともう一発でわかる、あ高いやつだみたいな、あれ30万ぐらいするやつだみたいなね、っていうのがやっぱね、やっぱ見栄え的なものもやっぱりどうしても仕事でやってる人とか特にそうだと思うんですけど、見栄えはかなり大事な気がしてます。まあね、結局は提出したデータというか作品のね仕上がりもまあそっちの方が一番大事なんですけど、やっぱ仕事をねこう楽しくというか、その現場をね、おこれすげえカメラで撮られるんだな俺みたいな、そういうね雰囲気作りみたいのは大事なんじゃないかなと思います。でまたねちょっとそれ話がバーンと逸れたんでバーンって戻すんですけど、 SD カードで言えば、例えばこう撮影のね準備をこうしていて、こうクライアントの人とかこうね撮影される人とかがいて、でじゃあちょっと準備しますねっつってこうねさっとこう SD カード入れようかなって入れた瞬間にこうちらっとねやっぱりこうトランセンドって文字が見えちゃった時にそういう時にあれこの人トランセンド、あれサンディスクじゃないのみたいなっていうのをね、なんかね思われるんじゃないかなと。まあそこまでね分かっているクライアントさんがいるかとかそういうのはね分かんないですけど、例えばそこの時にサンディスクパッて入れてたらまあ普通だと思うんですよ。多分多くのいろんなね現場に体験してるようなそういうクライアントさんとかはまあ当然ねサンディスク使ってるのが普通だと思うんですよ。でトランセンドとかこうあって、多分トランセンドの良し悪しみたいなのもなんとなく分かっている人たちがいた時はやっぱりねなんかトランセンドですいませんみたいな、こっちからすると別に今まで事故も何もないしデータが壊れたこともないしっていうねものはあっても、やっぱり仕事としてやるならサンディスクですはい、ということでね、まあいろいろすごい長く話したんですけど、こんなね話すとは思いませんでした。ただまあ話す前にね言い始めたように、どこかでこれを話したかった。まあこれからね僕はサンディスクの 64GB ね買ったんでサンディスク使えますよ。そりゃよほどのことがない限りはサンディスク使えます。ただね本当にトランセンドは頑張ってると思います。安いし取れるし壊れないし、別にデータも壊れたことないし。で、最近は、なんていうんですか、MacBook Pro に挟む、MacBook Pro の SD カードのとこに入れる、なんかね、
あれは SSD なのかな、なんかこう入れるのが出たりとかしてて、なんとなくねトランスサンドも最近なんかこうブランドイメージみたいなのが上がってきてる気がするんですよ。まあね、 BMPCC の動画でマニュアルがなんかこれトランセンドかなとか言ってバカにしてましたけど、僕は結構トランセンド好きです。まあ、今回の場合は本当になんかまあ最初に言いましたけど、サンディスクは BMPCC のために仕方なくですね、本当に仕方なく買った、しょうがない、だって取れないんだもん、取れなきゃ話にならないしっていうところで、でも僕はトランセンドが好きです、好きですっていうかね、安いしいいです。まあ本当ね、すごく熱く思いを語ってしまいましたけど、まあサンディスク使えます本当にということで今回の動画はこの辺で。しんじでした。